間になりましたので、これの、はい、あのファイル忘れたんで、あ、ちょっとすみません、あのしばらくお待ちください。すみません、少しお待たせしました。まだ少し入っていらっしゃる方がいらっしゃいますが、定刻になりましたので、第4回目のメディア研究会を今から行います。今日お招きしましたのはですね、在米ジャーナリストでいらっしゃいまして、石川幸典さんでいらっしゃいます。石川さんは上智大学を卒業後、AP 通信の記者をやられた後、タイム誌の特派員、日経、国際ニュースセンターのニューヨーク支所長などを歴任されまして、今フリーのジャーナリストとしてご活躍です。今回は来月末ですか、4月末には iPad が、日本でも登場するようですが、その前に一番最初に電子ブックという形で登場しました Kindle の衝撃という本をお書きになった石川さんに新しいメディアの形についてお話ししていただきたいと思います。それでは石川さん、よろしくお願いします。どうもありがとうございます。石川です、よろしくお願いいたします。先週ですか、ジャーナリズムオンラインの黒菱さんがやはりこちらに来られて、聞こえますか、約170名の参加者があったというふうに聞いておりますけども、今日も数多く参加いただき、非常に光栄だと思っております。それだけ関心が高いと、要するにこれからメディアの在り方、5年10年後にどうなっていくのかということに、日本においてもアメリカ同様な関心の高さがあると、その熱気みたいなものを実際この場でも感じる次第です。特に僕の場合にはこの本、Kindle の衝撃という本ですけれども、この一冊書いて、それ以外にはほとんど雑誌だとか、いうメディアへのその活躍しかなくて、本当に無名に近い僕に対して、今回、記者クラブの方から、お呼びいただき、こういう機会を設けていただいたというのは非常に光栄に思っております。一つ、初めにですね、そのメディアの危機ということがこの数年言われているんですけれども、このメディアという場合にやはりこれは紙メディアの話であって、新聞雑誌がどうなるかというのがアメリカにおいても非常に大きな関心になっているということが言えると思います。特にその新聞の危機というのは全く新しいことではなくて、20世紀に入ってからも数回そういう機会があったわけですね。例えば1935年から50年代というのは、ラジオの最盛期で、これはもう多分新聞は危ないんじゃないかと、特にラジオが出た当時ですね、これは第二次世界大戦ですけども、非常に新聞界においても危機感があったというふうに聞いております。特に古い、年寄りの方に話を聞くとですね、真珠湾交易の一報をラジオで聞いたという人が非常に多いんですね。それからそれ以降もその戦争戦況でのそういう報告というのも、ラジオがまず一報、それを新聞が追っかけるというパターンができたと。それでもなんとか新聞は、ちょっとこれで見させていただきますけども、これは1940年から2008年までの、全米新聞の購読部数を表したグラフですけれども、時々アマゾンが話すもんですいません。これ40年、から、戦争中ですね、これ第二次世界大戦中、非常にその新聞の
購買数が逆に上がってたと、まあ、ラジオも聞くけれども立法はラジオで聞いて、まあその 戦地からの第2報第3報は新聞で読むと、まあ、これは特に、まあ家庭に残された子供であるとか奥さんであるという方々は、まあ、情報にものすごく飢えていた時代だったわけです。当然ものすごい勢いで新聞が伸びたと。それ以降も今度1950年代から70年代にかけてテレビの黄金期というのがアメリカに来るわけですね。まあ、特に、50年代は家族ドラマだとか、まあ、日本でも僕の世代なんかそうなんですけれども、アメリカのそのドラマを見ながら育ったと、名犬ラッシーであるとか、うちのパパは世界一だとか、まあ、ビーバーちゃんなんていうのが非常に流行った時代、これがまあ50年代ですね。でそれでそのテレビが実際に報道 の, そのメディアになっていくのが60年代と、まあ、特に有名なウォーター・クロンカイトというCBS のアンカーニュースアンカーですねがいましたけれども、彼がその61年から80年、まあ、20年近くにわたって CBS イブニングニュースと、まあ、もうこれは定番になって夜6時半夕方6時半になれば、その日の出来事を30分テレビで見て、まあ、キープアップしていくというパターンがアメリカの今中流の生活の中で定着していったと。それでまあテレビもこんだけテレビが出てくるとやっぱ新聞は危ないんじゃないかと。特にその第二次世界大戦の時にはその新聞の良さというのは、まあ、現場レポートだったわけですね。まあ、もちろん分析もありますけれども、その現場レポートはやっぱ実況中況、まあ、ビジュアルな実況中況にはやっぱかなわないんじゃないかという恐怖があったわけです。まあ、これテレビというのは非常に、ビジュアルなものですから、まずカメラさえあれば実際何が起こっているかを見せられると、これはペンよりはるかに強いんじゃないかという、まあ、危機感が新聞界には60年代70年代あったわけです。まあ、それでも新聞の購読倍数、まあ、購読部数というのはそれほど大きなその落ちがなかったと。実際にその新聞が減り始めるというのが90年代に入ってからですね。これちょっと説明をしますと、まあ、アメリカの場合には特に70年代ぐらいまではほとんどの大都市で新聞というのは2つあったわけです。少なくとも2つあって、まあ、1つは共和党系、一つは民主党系という形で、まあ、政治的なそのイデオロギーという意味でも対立する意見を持った新聞が同じ都市で読めたと。そこで、まあ民主主義のあるいは民主主義という政治形態 の, その非常に大きな役割を新聞が握ったというふうに考えられていたわけです。まあ、それがその70年代以降になってくると非常に多くの都市で2種あった新聞が1種になっていくという傾向が非常に顕著になってきて、それが未だに続いていると。 今の状況というのは1つしか残っていない新聞が生き残れるかどうかと、場所によってはそこまで来ているというふうに言われていると思います。当然購買する消費者の方も減っているということが言えます。まあ、特に90年代以降に入ってきて、まあ、部数あるいはその新聞の種類自体に減少、右下がりの傾向が出てきたというのは、まあ、これ一つに CNN などのテレビと、まあ、24時間テレビですね、24/7と24時間毎日、日曜日も含めて流れていると、
これあの CNN っていうのは1980年に開局ですから、まあ初めどんなものかという首をかしげて見ていた連中も、まあ10年経ってみると CNN に、まあ例えば空港行けば空港のテレビのチャンネルは CNN に合ってると、まあ、そこで常にまあニュースがサイクルでこうどんどん回ってるわけですね。そこで何か突発ニュースが起これば当然入れると、それ以外には2時間3時間のサイクルで同じニュースを回していくという編成体制を作ったわけです。さらにあの90年代後半に入ってくると今度はインターネットが出てきたと、まあ、これは247というよりも、まあ、本当に、まあ、あの起きている間ニュースが、新しいニュースがあるいは新しい情報を手に入れられる、まあ、メディアとして、90年代後半に俄然登場してきたわけですね。ここでまああの新聞というのは危機に遭うたびに、まあラジオに対してあるいはテレビに対して、新聞らしさが問われた。そして新聞の本質とは何かと、まあ危機に、接して初めて、そういう問いかけをまあ新聞人はするわけですよね。売れてればそれに手を加えない方がいいというのが常識ですから、まあやはり商売に限りが生じるときに一つの発想の変換であるとか、あるいはイノベーションであるとか、そういうものが求められていくということです。例えばあのアメリカの新聞を見ると、まあ、紙面拡張というのが、まあ、70年代、80年代、90年代と続いてきているわけですね。まあ、昔はなかった、例えばダイニングだとか、まあ、家だとかホームだとか、あるいはファッションであるとか、まあ、こういうあの特別なセクションみたいなものをどんどん作り出して、まあ、例えばニューヨークのタイムズの場合には、まあ、日曜日の暑さというのはものすごく有名ですけれども、平日でもかなり暑い新聞になっていったと、数十ページでダラダというような、とにかく読み切れないような新聞が出てきたと、それで値段も上げずに頑張れると、あるいは頑張るというのが、まあ、新聞らしさの一つの対応だったわけです。それとまた70年代のウォーターゲートで、要するにその調査型レポートですね、インベスティゲーティブリポーティングと、こういうものが非常に、注目を浴びて、まあ、あのワシントンポストであるとかニューヨークタイムズという有力紙以外にも、地方紙においてもその調査型記事に力を入れるということが起こり始めたわけです。まあ、調査型記事とは多分日本の新聞とはかなり違うと思いますけれども、要するにその、まあ、ラツワン記者を何人か引き抜いてきて、特別のプロジェクトに、ものによっては半年あるいは1年間かけて、レポーティングをすると、でその間記事を1本も書かないということさえあり得るというふうに聞いています。そこで、まあ、出てくるとものすごい特集として、1面から2面3面に流していくというものすごい、膨大な量の記事を書くわけです。まあ、あの当然ウォーターゲートで成功したから多分こういう調査型の記事というのは消費者に好まれるんじゃないかという、まあ、あの考え方が背景にあったわけですけれども、まあ、例えばあのワシントンポストのもう70代後半になっていまだに現役で活躍なさっている、まあ、ウォルター・ピンカスという記者がいますけれども、彼とまあ話をする機会がありましたけど、まあ、彼などに言わせると、まあ、とにかくワシントンポストでも調査型記事の効果について調査をしたことがあると、実際、読者は読んでるのかどうかという調査をしたというんですね。それで結果的にはほとんど読んでいないと、読むのは仲間内であると。仲間内というのは、まあ、アメリカの場合にはピュアリツァーという賞があります。日本でも、まあ、あの同じような新聞記者賞とかありますけれども、この賞をもらうためには調査型記事で名を売らなきゃダメだと、
要するに仲間内での評価を高めることが、記者としての名誉であるし地位の確立でもあるというパターンができてくるわけですね。これがウォーターゲートのある意味で非常に悪い、悪癖なんでしょうけれども、80年代90年代そして2000年に入ってもこの傾向が続いていると。実際にその消費者読者が必要なものなのか、あるいは望んでいるものなのかということが問われているということが言えると思います。それでアメリカの新聞の場合には、日本と違いまして、広告依存が非常に高いと、平均 80% というふうに言われてますので、日本の 30%、40% と比較すると、もう倍以上な話なわけです。こうして見ますと、これはやはり新聞、全米新聞協会の方のデータから作ったんですけれども、広告収入というのは右肩上がりでずっと戦後伸びてきてるわけですね。もちろん時として、若干落ちたり、上がったりという傾向はありますけれども、少なくても2005年ぐらいまでは新聞のその広告収入というのはかなり高レベルで維持されてきたと。50年ですかにはその新聞の広告収入っていうのは20億ドルぐらいだったわけです。それが2005年には494億ドルという額にまで伸び上がってたわけですね。これは一つ、エピソードというか個人的な話ですけれども、僕は2003年にある日本の雑誌の依頼を受けて、アメリカのその地方都市において、新聞等のジャーナリズムがどのように機能しているかという取材をしたことがあるんです。僕が選んだのはニューヨーク州の首都の州都ですね、キャピタルの、オーバニーと、車でニューヨークから3時間ぐらい北に行ったところなんですけれども、非常にキャピタルディストリクトというふうにその地方で呼ばれてますけれども、オルバニーというのが議会があるところですね。それにその近辺にそのスケネクタディと、これはGE の城下町ですね。昔電球だとかなんかを作って非常に栄えた町がありまして、それからその東の方にはトロイというやはり工業都市があると。全体で人口100万ちょっとぐらいですかね。ですから非常に中規模のマーケットなわけですけれども、ここにオルバニーの一番有名な新聞というのが、タイムスユニオンという新聞なんですけども、これはハーストが、1920年代に買い上げて、ハースト系でずっとやってきてる新聞です。これで当時僕が行った時にですね、タイムスユニオンの幹部と、それからラジオ関係者、テレビ関係者といろいろと取材をして回って話をしたんですけれども、とにかく新聞は楽だ、殿様商売ができるってみんな言ってるんですね。特にラジオなんかの場合には広告取りにものすごい営業をしなきゃいけないと。座ってて電話がかかってくるのは新聞社で、新聞社は本当にその新聞社の営業というともう殿様商売で、それ以上いいものはないというふうに言われてて、確かに数字を見ると2桁の利益率をどこでも上げてたわけです。社によっては 30% ぐらいまで、利益率があるという新聞も数多くアメリカには2000年代の、初めの状況においてあったと言われています。これは特に地方行くとですね、スーパーマーケット
ットの広告であるとか、あるいはその車の広告ですね、フォードだとか、まあ、クライスラー、まあ、トヨタ等の毎週のように膨大な量の広告を出してくると、まあ、これはもう定番みたいなもんで、もう何もしなくても向こうから来ると、まあ、それに産業クラシファイズと言われる、まあ、広告なども、まあ、読者からいろいろ家をサブレットしたいとか、あるいは中古のテレビを売りたいとかっていうような、まあ、広告も出せると。これも全部お客さんから新聞社に電話をしてきて、そこで決まっていくと。で、新聞社が営業をかけるっていうことはまずなかったわけですね。で、まあ、名門の新聞になればなるほどそういう必要がないという構造があったわけです。まあ、それがですね、まあ、1990年代の終わりから今2000年以降にかけて変化が起こってきたと。まあ、一つはそのウォール街からの資金が流入し始めたわけです。もうこれは新聞というのは非常に儲かるということを聞きつけた連中が、まあ、投資をしたがってきたわけですね。これは2桁、まあ、20%、30% の利益率が上げられる商売というのはそんなにないですから、これはほっとくわけにいかないと、まあ、当然な話ですね。そこで、まあ、新聞チェーンというのが、要するに各地の地方紙をまとめて一つにして地変化していくと、まあ、そういう新聞チェーンというのができてきて、まあ、新しいビジネスモデル、これはもう完全に資本の論理で動く機構なわけです。まあ、例えばその地方紙の場合には全国紙と違って広告の種類が違うわけですね。その地方と独特の、まあ、カスタマーを目指して、新聞広告を打つわけですから。だけどそのいくつかチェーン化していくことによって広告に込んだそのいろいろな形のコンビネーションができるようになっている。例えばこれは全国的な広告をできると、まあ、各地方紙に出せるってことですね。あるいはこれはもうローカルに行くということで、商売として非常にやりやすくなると、まあ、そういうことになってくればくるほど、まあ、その比較的安定した儲けのある地方紙を新聞チェーンが買収していくということが日常茶飯事で起こってきたと。で、まあ、これはアメリカの、まあ、ジャーナリズムを見る場合に、非常に大事な視点だと思うんですけれども、まあ、伝統的な地方紙というのはどちらかというとそのパブリックサービスと公共サービスという傾向が非常に強くて、まあ、地方のその、まあ、成功した、ビジネスマンが、まあ、皆さんへのご奉仕ということで、まあ、新聞社を買い取って、まあ、家族で新聞社を経営すると、まあ、ですから、公共サービス並みの、まあ、7%、8% の利益が上がればもうこれはもうベストだという新聞モデルがあったわけです。それに対して全く違うウォールストリートの資本の論理が入ってきて、まあ、とにかくもう膨大な額でもって買収をしていくと。そうすると、まあ、おじいさんが買い取った新聞だけども孫たちは興味もないということで、まあ、とにかく金なんだったら売っていこうということで、手放すと。そうすると、まあ、新聞自体の価値があるいはその特徴が変わっていくと。まあ、要するにどういうことかというと、少なくとも投資家にとっては新聞は広告の媒体であってニュースの媒体ではないわけですね。ニュースはせいぜい稼いでみても2割しかないと、8割は広告が稼ぐわけですから。ですからその目の置きどころが変わってくると。目の置きどころが変わるってどういうことを意味するかというと、コストカットですね。とにかくその新聞は金がかかると。人が、まあ、記者を多く雇わなきゃいけない、あるいはデスクを多く抱えなきゃいけないと。とにかくここをカットしたいと。カットして遅延化して、で新聞の記事を回せるものは回すと、共有できるものは共有できるというふうにしていくと、もう非常にこれは安価に作れると。安価に、要するに資本家からすれば
ページが埋まってれば広告が出せるわけですから、それが大事なわけで、ピュアリテ層をその取れるかどうかということじゃなくて、とにかく広告のスペースが取れるかどうかというところに、重点が移ってくると、まあ、これが特に2000年以降非常に明らかになってきたと。さらに2000年以降大きな問題というのがインターネットをどうするかと、まあ、2003年の段階でも、まあ、インターネットはどうなるか分かんないけども、とにかく、まあ、ウェブに出ていかなきゃしょうがないというのがほとんどの意見だったわけですね。それはウェブに対する戦略があったということじゃなくて、とにかく遅れてはしょうがない、まあ、一緒に出て行っていかなきゃいけないと。だけどそれで何をするかというと、まあ紙の方の広告のサプリメントになっていけばまあいいんじゃないでしょうかということで、まあ、ミニマムな投資をしながら、プレゼンスを維持していくというのが、まあ、初期の戦略だったわけです。だけどその2000年、特に2003年、4年、5年ぐらいになってくると、まあ、クレイグリストというインターネット、まあ、ウェブ上での産業クラシファイド広告ですね、これただでできる広告です。要するに自転車を、まあ、もう中古になって使わないから売りたいという時は、自分の住んでると地域のクレイグリストに行って、自転車の写真を載っけて500ドルでいいです、あるいは50ドルでいいですという形で出せると、こういう、もうこれはもう完全にウェブ型の広告メディアが出てきて、新聞はまだ当時当然、1回出せば50ドルとか80ドルという料金を取ってたわけですから、もうここで商売になっていかないと。クラシファイドがもう目に見えて、減少していくと。さらに90年代半ばにアメリカの有力新聞というのは非常に大きな、まあ、痛恨の過ちを犯しているわけですね。1995年に、NCN ニューセンチュリーネットワークという、まあ、今でいうニュースのアグリゲーターですね、マイクロソフトであるとかヤフーであるとかグーグルというのがニュースをアグリゲートしてサイトとして成立させていると。見出しを出せて、上にリンクを貼って、クリックすれば、本元の記事を見れると。こういうアグリゲーションの一番初めにやったのが新聞だったわけです。これはニューセンチュリーネットワークというのはニューヨークタイムズであるとかワシントンポストであるとか、まあ、トリビューンだとかナイトリーダーだとかタイムズミラーという大手9社が、100万ドルずつ出し合って、合弁会社を作ったわけです。ここで要するに早い段階でニュースをアグリゲートしていこう、ニュースのみならず広告もアグリゲートしていくと、非常にイノベーティブな当時としては考え方だったわけですね。これはGoogle が出る前ですから、もう非常に今から考えてみると信じられないほど戦略的なアイデアを新聞界は持っていたと。ただ残念なことは3年間で、この NCN というプロジェクトが中絶するわけです。一つには各紙が、例えばニューヨークタイムズは96年に自分のウェブサイトを作り始めてるわけですね、ワシントンポストもやってると。要するにそれぞれが自分のニュースを出すのを嫌がったと、まあ、大手は出さないと。それに対して、地方紙、まあ、これは、新聞チェーンも入ってましたから地方紙の場合には自分たちの存在があんまりないんじゃないかと、見てくれないんじゃないかという不安に駆られずということで、有力紙は手を洗って、まあ、自分のそのサイトの構築に力を入れ始めると。同様に地方紙は、これあんまりその意味のないプロジェクトにコミットするよりは、まあ、自分ローカルながらにやっていこうという考え方で、動いていくというのが、まあ、その結果 NCN は98年に解散をして、まあ、同時にその Google がその後出てくるわけですね。
その結果どうなってくるかというと、2000年以降になってきて、やっぱインターネットはあんまり商売にならないねと、まあ、ニューヨークタイムズはもう記事を全部吐き出してるわけですね。全部吐き出して、なおかつヒストリカを、要するに過去の記事も全部検索できると、これを全部タダでやってるわけです。でマルチメディアも出せると、それでさえ2008年の統計を見るとですね、新聞業界のネット関連の収入っていうのは 8% しかなかったと。要するに 92% は紙に頼ってる商売、というまあ紙に頼るビジネスモデルであると。まあ、当然、まあ、あのニューヨークタイムズでも 12% というふうに言われてますので、まあ、ニューヨークタイムズというのはあの月間のユニーク、まあ、訪問者数ですねが1500万という、まあ、もう化け物みたいなサイトなわけですけれども、ここでさえも全収入の 10% ちょっとしかいかないと。だこれはウェブっていうのは相当厳しい商売だなというのが業界内でも出てきたと。だけどまあ将来的には紙からウェブに移っていくだろうと、まあその時にやっぱし出ていかなければ完全に落ちるということで、引くに引けない状態で、まあ、前に行かざるを得ないと、まあ、だけどどこまで前に行けばいいか、もうそういう戦略もないというのが、2005年以降7年、8年まで続いたわけです。でそこで、まあ、金融危機が2008年9月に起こると。これはあのウォール街ですから、ニューヨークタイムズであるとかウォールストリートジャーナルという全国紙は、金融機関のその広告依存度って非常に高い、新聞ですので、もろに聞いてきたわけですね。そうなると、まあ、あのここを見ますと、この2007年ぐらいからもう本当に崖を転げ落ちるようにして、広告収入が減っていくと、毎年 20% 30% という割合で減ってきてると。去年の今頃は、まあ、多分2009年の末までにはなんとかなるんじゃないかという非常に楽観的な見方がニューヨークタイムズも含めて、新聞界ではやってたわけですけども、これも結局、まあ、10月12月期見てもニューヨークタイムズワシントンポストすべて、広告収入に関してはまだマイナス状態であると、まあ、20% ぐらいの減少、前期、前年、前期比較で落ちてきているということで、先が見えないと。どこでこのオチが止まるのかと、そこを打つのが見えない状態が今のアメリカの新聞界ですね。そこで何をやってきてるかというと、この1年間でとにかくリストラをやってコストを下げると、まあ、コストを下げてなんとかその赤字を削減していくと、まあ、そこで、そこを打つのを待つという作戦に今出てるわけですけれども、なかなかそれも難しいとこういう状況です。次にちょっと話を変わりまして、同じ紙でも雑誌の方に目を向けますと、まあ、雑誌は特に、ニュース系のニュース週刊誌と、まあ、タイムであるとかニューズウィークという週刊誌ですね。まあ、これはまあ、タイムを見ると1932年に創刊されて、まあ、当時としては時間の、まあ、サイクルですね、要するに1週間というサイクルで区切ってニュースを出してくると、非常にイノベ当時としてはイノベーティブな考え方のニュースアグリゲーションだったわけです。だけど、まあ、この1週間という単位が24/7の世界において、あるいは常に Always On という世界においてどうなのかということが、まあ、ウェブの流星とともに、週刊誌の在り方が問われるようになってきていると。
あとそうすると今どうなってるかというと、週刊誌、まあ、ウェブ、あのニュースウィークにしてもタイムにしてもそうですけども、紙とウェブと両立させてるわけですね。で、ウェブサイトでは非常に速報的なニュースを流していると。もう常に24/7に近いニュースをウェブで流し、そのまとめとして1週間のまとめをまあ紙で出していると。だけどこれ読む人はやっぱしだんだんいなくなるっていうのは、まあちょっと考えれば常識じゃないのかなという気がしますね。でそれと同時に、まあ、こういう雑誌自体の性格が変わらざるを得なくなってきている時代において、編集自体も変わってきていると。僕はあのタイムに5年ほどお世話になりましたけども、まあ、タイムというのはそのやはり1週間の時間軸で区切ってニュースを記録するということに非常に大きな自負を持っていたわけです。ですからプリントになったらこれは過ちは許されないと、直せないという世界だったわけですね。そのために例えばニューヨークのタイムビルディングに行きますと、当時は60人ぐらいの要するにファクトチェックをするリサーチャーというのがいて、全ての記事にまあ詳細なことを聞いてくるわけです。この1932年というのは正しいのかどうかとか、まあ、そういうところから始まって内容についても、ちょっとその論理性がないとかいうことも含なども、まあ、質問に上がってくると、非常にその活字になることへの意識の高さというのが週刊誌の売り物だったわけです。だけどまあこれもそういうこと言ってられないと、読む人が、まあ、とにかくいなくなってきている時代において、一つ片方ではウェブをやり、片方では紙をやると、この二つの統合ができなくなってきているというところに、雑誌の危機があるわけです。これで例えばですね、この黄色い線ですね、これがあのニューズウィークですけれども、ニューズウィークというのはあのワシントンポストが持っている、週刊誌ですけれども、まあ2007年ぐらいから非常に、右肩落ちの傾向に入ってきて、なかなか滑り止まりがないということで、去年大改造したわけですね。まあ紙の方はとにかくそのエコノミストのような非常にそのインテリを狙った雑誌にするということで、まあ、長文の分析記事であるとか、フィーチャーものであると、もう今までにはそのなかったような百貨店ではなくて、まあ、ブティックに近いような雑誌作りをし始めていると。同時に、購読数も半分に今100万台にまで切っていいと、要するにその質の良い読者を抱えることで質の良い広告誌を狙うと、そうすれば、まあ、高い率でもって広告を出してくるんじゃないかという戦略が当然あるわけです。まあまあ、タイムも同じような模索をしていると。まあ、ビジネスウィークも入寮を去年して、まあ、ブルームバーグというその通信社の中に入って、雑誌作りをもう一度始めていると。まあ、こうして見るとなんとか生き残っているのが、まあ、ピープル、これはタイムが出している雑誌ですけども、要するに、まあ、有名人芸能人なんかのそのスキャンダルを、まあ、中心にした話であると。まあ、この類のものは相変わらず売れてるけれども、まあ、硬派の新聞に近いような形のニュース週刊誌というのはもう落ちるとこまで落ちているということが言えると思います。次にもう一つ同じメディアでも雑誌の後書籍で本の方ですね。本を見ますと本はアメリカでは売れてるんですね。まあ、日本でも本というのは、まあ、結構数は出てますけども、アメリカの場合には多分3倍ぐらい、まあ、14、5万新刊が毎年出てくるわけですから、
それだけ市場は大きいわけですけれども、本に関してはそれほど大きな売り上げの落ちが目立たないということは言えると思います。ということはウェブの社会から、ある意味でウェブの世界から隔離されてきた生きたのが本の世界であると。本を読む人は別にウェブに行ってその PDF のファイルで読むという人はまずいないということが常識だったわけで、まあ、出版社としてはまあ将来的には、取り越しのないように、電子ブックについては徐々にプロジェクトを進めていくと、まあEPUB みたいなそのフォーマット作りをするとかということを、まあ、地道にやってて、やってたわけです。ただその端末は作ってないと、要するに端末はないけど将来的に何かあるだろうから、まあその電子化をどうするかというそのフォーマット作りに、まあ、業界での あれを合わせようというのが焦点だったわけですけれども、これで見てみると、まあ、Kindle というのが、まあ、ここで僕の本のタイトルですけども、Kindle の衝撃と、まあ、2007年の、まあ、年末に出てくるわけですね、クリスマス商戦に当てて出されたのが Kindle で、まあ、発売と同時に全部売り切れと、2月、その翌年2月まで、予約を待つというようなものすごい、大関心を呼んだわけです。ここで棒グラフの赤いところが、ありますね、この部分ですね、これが電子ブックの売り上げということです。まあ、2009年を見ると全体の売り上げの 3.1% でしかなかったと、まあ、多分今年は倍以上いくんでしょうけれども、ただまだ割合としては非常に小さいということが言えると思います。まあ、ここでその話になるのが、まあ、Kindle とは何ぞやと、いうことですけれども、まあ、この時代において非常にアナクロ的な発想をしてきたわけですね。今今日アマゾン日本支社にご協力でこれ借りてきまして、情報開示ですけど、僕は Kindle 持ってないし全然使わないもんで、アマゾンの方のご協力ということで、後でこれ回していただけますか。時間的に難しいですか。でここに置いときますので、終わった後、見ていただければよろしいかと思います。まあ、これは要するに読むことだけ、カラーじゃなくてモノクロですね。まあ、音声は出るんで、まあ、読んでくれるということは、まあ、だから車なんかに乗ってる時には、まあ、文章を読んでくれると、機械で読んでくれるわけですね、という機能もついてると。あと、まあ、サーチ機能であるとか、まあ、いくつかのあれがあるわけ、まあ、辞書がついてるとか、まあ、本にないいくつかのプラスはあるけれども、原則的には本をデジタルで再現するとどうなるかという一つの回答だと思います。まあ、それに対して1月末に、Apple が予想通りにタブレット型の、iPad という、端末を出してきたわけですね。今アメリカの方ではもう予約受付を始めて、まあ、4月初めから売り出すということですけれども、これは液晶で、要するに読むということよりも見る、非常にビジュアルなところを狙った端末だと言えると思います。ちょっと時間的にあれですけども、これ
スポーツイラストレート、これもやはりタイムを出しているあの週刊誌ですけれども、まあ、スポーツ専門誌ですね。ここが iPad 的なタブレットを使ったらどんなイメージで雑誌を作れるかというのを作りまして、これを、まあ、YouTube で流しているわけです、まあ、多分100万ぐらいのヒットがあると思いますけども、非常にあのイメージ的には強烈なんですけれども、要するにその例えば試合を見ながらこうラインナップを見たりとか、各自 の, その統計を見たりとか、あるいはその写真、まあ、試合後に写真をもう一回見ながらいろいろ回想してみるとか、まあ、いろんなことができるわけですね。記事もこういうふうにして入ってると、これがあの、まあ、一つの週刊誌のモデルということだと思います。それから例えば本の場合にはどんなものが可能なのかというふうに、まあ、これ iPad 的な使い方をした場合ですね、これはあのペンギン、英国のペンギンなんですけれどもが作ったやはり、プレゼン用の動画なんですけれども、まあ、子どもの本ですね、これは。これなんか教科書として使えるでしょうね。まあ、こんなあの利用の仕方が考えんじゃないかという実例でございます。まあ、その時間もあれですけど、最後に要するにデジタル時代のメディアはどうあるべきかということと、実際今アメリカの事情というのを話しましたけれども、まあこうしたあのメディア改革というのが日本でも実際に起こっていくのかどうかというまあ問いかけに対して、僕なりのまあ一つのまあ回答を出してみようかと思います。ちょっといろいろ考えて、どう要するに最終的にはウェブとは何なのかというところがネックになってくると思うんですけれども、これは僕なりに解釈をして、絵を描いてみたんですけども、メディアというのは要するに新聞、まあ、雑誌でもいいんですけれども、非常に今まで の, そのレガシー、要するに紙の新聞をそのままウェブ化してるわけですね。メディアと読者が一対一でつながってると、でメディア同士のつながりはないと、これはもうお互いに競争相手ということでリンクは張らないわけですね。ですからメディアから読者に一方通行として情報が流れていくと、こちらも同じように流れていくと、だからウェブの世界というのはこういう無数にウェブサイトがあるわけですけども、新聞社雑誌社の場合には自分のサイトでもって、まあ、自分を気に入ってくれる読者についてきてもらうという、まあ、軍団母船型のモデル、まあ、これがだから流通なわけですね。
新聞型、まあ、レガシーの流通であると。それに対して、まあ、このヤフーまあ、グーグル、ヤフー、マイクロソフトというところが入ってきて、要するに検索エンジンが情報流通の中枢に入ってきた場合にどうなるかというのが、非常にこれは僕たちが非常に慣れたウェブの世界なわけです。要するにメディアがこちらにありますけども、メディアとつながっているのは検索エンジンであると。で、検索エンジンというのは読者とインタラクティブになってるわけですね。これは例えば僕 の, 娘2人いるんですけど、下が、今18になったばっかしで、数年前の経験なんですけど、要するにウェブの世代の子どもたちというのはアドレスは全然無視してるわけですね。まず何を入っていくかというと、 Google 入っていくと、で Google で全部出しちゃうと、まあ、僕の世代はもう全部アドレスを覚えてるから、アドレスあるいはブックマークをしていくわけですけども、ブックマークをして入る人なんかまず若い世代にはいないと、まあ、全部検索エンジンが流通の中心になってきてるということですね。そうすると、まあ、読者が検索をすると、でメディアに行くわけですけども、メディアの全体なんか読んでくれないわけですね。メディア、まあ、新聞社雑誌社は同じように新聞と紙の新聞と同じように全部貼り付けてサイトを作ってるわけですけども、検索で来る人たちは自分の見たい記事だけを見て戻っていくと。だから他のことは全然知らないと。でそれがニューヨークタイムズであろうが LA タイムズであろうが、自分の欲しい情報がそこに載ってればいいという人たちがべらぼうに今増えてるわけですね。まあ、これが検索型のモデルであると。でこれがまあ非常にまあ一番ラディカルなモデルなんでしょうけども、リンク型であると。まあ、これはブログとか全部含めてなるんでしょうけども、あらゆるサイトが、まあ、読者もある意味でサイトを持っているようなもんで、リンクでつながっていると。要するに情報の流通というのはリンクであると。フェイスブックでもそうですし、ツイッターでもそうですし、誰と誰がつながっているかと、そこで、その管に情報が流れていくというパターンなわけです。でここなんかは新聞雑誌のサイトが出てくる場っていうのは全然ないわけですね。リンクがない世界に生きてるわけですから。まあ、そこで今新聞、まあ、雑誌もそうですけれども、とにかく、まあ、1ドルでも多く金を稼ぎたいと、広告が減ってるわけですから、まあ、そこで、まあ、ニューヨークタイムズも半年以上かけて課金論争をやって、まあ、来年の1月からは課金をするということを決定してます。まあ、課金をしてみても、ニューヨークタイムズ そのサイトのあり方自体は変わらないと。リンクを貼るわけでもないし、読者とその違った形でのつながりを求めていくわけでもなくて、要するにここに壁を作って、お金を払う人だけに見せていくという方向なわけですね。まあ、ですからこれも課金したところで、実際、広告の落ち分を補えるだけの課金があるのかどうかと、課金収入があるのかどうかということは、これはやってみなきゃ分からないですけど、まあ、モデルから見てみると非常に非ウェブの世界に未だにニューヨークタイムズは生きているんだなと、という気がいたします。でそこに出てきた、まあ、これは仮想書店というふうに置いてますけども、Amazon にしても Apple にしても端末っていうのは最終的には手段でしかないと。一番大事なのは e-books であるとか、まあ、電子ブックスですね、あるいは電子ブックスであるとか、あるいはその電子版の新聞であるとか雑誌を、そういうことなわけです。
ですから、まあ、例えば金ドルなんて259ドルぐらいですか、今一番安いのが。それは多分もう来年ぐらいに150ドルぐらいになるんじゃないかというふうに言われてますけれども、それほど高いものでなくなってくると。これはもうむしろ、例えば新聞なんかを購読してくれればもうただでやってしまうというところが相当出てくると思いますし、アマゾンでも実際にアマゾンプライムというその急行便ですか、アメリカで、アマゾンプライムにその登録すれば、Kindle はタダでもらえるというサービスみたいなのを一時始めていますから、要するに端末を売ることは大事じゃないと。大事なんですけど、端末は収入源ではない、最終的な収入源ではないと。ここが収入源であると。これは非常に面白いモデルで、先ほどのそのリンクあるいは検索型のウェブの世界とはまた違うと。要するに自分たちはこれ区切った世界ですね。Amazon の Kindle ストアであるとか、あるいはApple の iStore である、まあ、そういうところに入っていって、雑誌や新聞や本を買うと。ここが最終的な狙いだと僕は思います。実際に話をすれば、まあ、端末メーカーではないと、まあ、Amazon なんかも言ってますし、ただ当時他でやってるところはないから自分たちがやらざるを得なかったと、だという説明を受けますけれども、まあ、その辺にその、今のそのメディアの危機というのが未だにそのウェブへの対策が2歩3歩遅れているということで、この過程を見ても要するにメディアはコンテンツプロバイダーでしかないと。そうするとこの仮想書店を運営する本屋さんであるとか、あるいは通信を使う通信会社ですね、これが最終的には真ん中を握ってくるんじゃないかと。とするとメディアなんていうのは、まあ、メディアなんてっていう表現はおかしいですけれども、メディアは本当にマイナーな存在になっていかざるを得ないのかなというふうに、思わざるを得ないというのが今のその戦略のなさに、そういう回答がすでにもう見えているんじゃないのかなという意味で、非常に個人的には、Kindle の衝撃というタイトルは非常にいくつも意味を持ってて、メディアにとっての衝撃というのは非常に厳しい衝撃であるかもしれないというふうに思っております。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。非常にメディアにとって、厳しい、ご意見をお聞きしました。まあ、何かメディアと家電量販店との関係に、家電メーカーと家電量販店の関係に似てくるのかとふと思うような感じがしますが、ここで皆さんからご質問を受けたいと思います。時間が少し、予定時間を少し超えるかもしれませんので、手短にお願いしたいと思います。社名と所属お名前を おっしゃってからご質問ください。挙手の上ではどうぞ。個人会員の田村玲子です。つまんないことですけど、これの2つ主要紙の広告収入っていうところの上から2つ目に SI だか51だか分かんない、これは何か。SI ですね。って何ですか。 SI っていうのはスポーツイラストライトっていう週刊誌です。では他にご質問ございますでしょうか。ではそちら方。石川さんどうもお久しぶりです。AP の阿部子です。先ほどおっしゃっていただいた検索型エンジン、
そのタイプとかリンク型モデルっていうのはいわばあの Web2 の世界といいますか、みんな共有して、使えるし誰でも情報発信できるしみんな共有できるとそういう時代で、まあ、でもまあそういったところでいろんなこの、まあ、信頼できない情報とかそういったこともかなりどんどん流れてきてると、そんなことがあって、まあ、Web3 といいますかそのあたりではあのいわゆるエクスパートとかそれからオーソリティが Web に戻ってくる時代が来るというふうなことを言われているんですが、その辺の見込みはあの石川さんどのようにお考えですか。まあ、その最終的にあの真理とは何なのかと、あのその客観的な事実とは何なのかということは常に情報に関しては問われるわけですね。ただそのクレディビリティというのはどこにあるのかと、それが権威にあるものなのか、 あるいはそれが一つの問題、要するにそのクレディビリティはどこにあるのかと。それから二つ目の問題がですね、まあ、読者あるいはユーザーがそういうものに対して関心を抱いているかどうかと、権威型であろうが非権威型であろうが情報であればいいというのか、あるいはその非常に信頼のできる情報が欲しいとするのか、ここはちょっとまだ分かんないところですね。まあ、あのもちろん本能的にはユーザーは真理を求めているんじゃないのかと思いたいけれども、ちょっとそこの前提っていうのも危険な感じがするんで、とするとこれはあの権威運動を超えていくようなやはり、話になっていくんじゃないんでしょうかね。もちろん僕は結論を持ってればいいんですけども、非常に今言ったように権威型というか、そのある意味で例えばニューヨークタイムズの場合には1世紀以上かけてそのクレディビリティを築き上げてきたわけですね。まあ、あのタイムの場合には1932年からそういう信頼をいかに勝ち得るかということに努力をしてやってきたと。ただそういう努力が例えばウェブの世界では記事をコレクションっていうのは全然アナウンスしないわけですね。記事を流して、あ、間違えてると、そしたら誰かが編集者が入っていって変えていくということが日常茶飯事で、当然ファクトチェッキングというのも期間があって、その期間の間にファクトチェッキングを全部できる限りやるという姿勢ではなくて、とにかく書いて出せと、これで間違いがあれば直していけばいいじゃないかと、でその直していくヒストリーも出さないということで、そうなってくると権威である新聞っていうのが本当に信頼できるのかということさえ言えてくると思うんですよね。で僕はこれは非常に大きな問題で、ヒストリーを出さないということはこれはね大変な責任問題だと僕は思います。だからその辺が整理をつかないで、要するにニューヨークタイムズが言ってるからだ、真理に違いないという形で議論を進めていくと、これはちょっと話が違ってくるんじゃないんでしょうかね。続いてご質問ございますか。じゃあどうぞ。読売新聞 OB の中村ですが、さっきワシントンポストがウォーターゲート事件で調べたら読者がほとんど読んでいないということが分かったとかおっしゃいましたね。大変面白い出来事だと思うんですが、その結果しかし政府を倒したわけですから、ほとんどの人が読んでなくても効果は上がったわけですね。でワシントンポストはその結果部数を維持したり広告を維持することに結局役に立ったのか立たなかったのかお伺いしたいんですが。はい、わかりました。
ウォーターゲートの時代というのはですね、調査型レポートというのはまだ流行していなかったと。ウォーターゲート自体が非常に若手の記者2人がですね、要するにこちらで言えば警察詰めみたいなような感じの記者だったわけです。これが普通の要するに市民からの電話を受けて、それが発端になったわけですね。そこからそのヒントを得て、どんどん調査をしていったと。ですからその初めにウォーターゲートのプロジェクトがあったんじゃなくて、ある情報を誰かが電話で言ってきて、それに対してワシントンポストの非常に若い、記者が2人が、その情熱を燃やして、追及していったと。その結果大きなスクープになっていくと。それ問題はそれじゃなくて、ウォーターゲートはそれで非常に良かったんですけれども、この二の前あるいは2番手3番手4番手を狙うところがもちろん、ワシントンポストの中でも出てきたし、各紙それを狙うようになってくると。でそうするとまずプロジェクトありきと、これは面白いんじゃないかということを編集会議でもって取り上げられて、プロジェクトがアクセプトされればチームを作って、その数ヶ月かけて調査をすると。そこで面白い話になれば発表するし、ボツになるものもあると。だけどそういうことが80年代に入ってきてそれが確立するわけです。そこで問題なのは、こんなに金かけて人を使ってやってる調査型レポートというのが本当に読者のニーズに合っているのかどうかということが問われているわけです。それに対してワシントンポストのその調査、社内調査ではあんまり読まれていないという結論が出て、かといってで今さっき言いましたように、記者冥利に尽きるのは本当に1年でも好きなプロジェクトにそれだけ追求して、やれるという、そういう贅沢を許してくれる会社があればですね、これは記者としてはもう本当に記者冥利に尽きるということで、さらにそれが仲間内での評価につながっていくと。ピュリツァー賞をもらえればですね、これはもう勲章をもらったようなもんで、ワシントンポストに残ってもいいし、ニューヨークタイムズ移ってもいいしというような、そういうことも、成功の一つの報酬として得られるわけです。だけど各紙最近見ててもその傾向が止まっているとは思えないし、ニューヨークタイムズなんかむしろ逆に調査型が増えていると。1月に入って特に目立ったのは一面で、イントロが出てて、でそれで中の12面13面あたりで2ページ丸々使った記事があるわけですね。これは膨大な記事で、実際誰が読むのかなと、僕なんかでも読み切れない、要するにどっかで 1時間ぐらい時間がないと読み切れない類の記事が新聞に載ってると。それなりに、もちろん価値はあると、内部の評価があるから出してるわけですけども、実際それから何かが起こっていくかということはなかなか判断できないことだと思います。ということで、むしろ業界内あるいは会社内のロジックが今言ったようなその調査型レポートを推進する条件になってきていると。それを 今の段階でやめるわけにはいかないと。ですから今言ったように新聞界というのは前に進まなきゃいけないんだけど、後ろ今までの遺産も取り込まなきゃいけないと。だからレガシーを持ちながら前に行ける、それはどうにしてやるのかと。そこのところがなんかウェブとの絡みも含めて非常に、不整合になってきていると。そこに経済的な側面で、なかなか厳しくなっていると
要するに今記者編集局の人切りが非常に厳しいですから、多分そういう調査型の記事が実際できるかどうかっていうのも、もう一部の新聞にしか限られた話ではないのかもしれないですね。時間もあれですが、最後の質問とさせていただきます。ではどうぞお願いします。北海道新聞の酒井というものです。先日黒渕さんがいらして、大変盛況だったということ、もあってですね、やはり日本国内の新聞各社の、強い関心を抱いているテーマというのは有料課金問題ということになるわけですよね。今いただいたお話では非常に見通しとしてはかなり厳しいかなというふうに思うんですが、やっぱりそういう流れの中で日経さんも、ああいう電子新聞を始めになると、で各紙も、有料課金の仕組みを、なんとか作れないかなというふうに模索しているわけですけども、何かこう明るい、サテストションというかですね、暗い中にも何か、ありかける何かをいただければきっと皆さん喜ぶんではないかなというふうに思うんですけど、いかがでしょうか。そうですね、靴が飛んでくると危ないんで、初めに言いましたようにラジオの登場による危機、それからテレビの登場による危機と、常に新聞は残ってるわけですね。改革っていうのは面白いもんで、 A と B というのが競り合っても、最終的に B が勝つとしても A が消えるわけじゃないわけですね。だから A は A のその自分の持ち場を探して生き延びていくと、だから紙は紙で生きる場があると。ただそれが規模として今の規模でいいのかどうかと、あるいはそのデジタルウェブとの兼ね合いはどうなるのかと、そういう問題はあるわけですけども、最終的には残れるというのが歴史のレッスンではないかと思います。僕たちはどうしても A か B かという二者選択の世界にその行きがちなんですけれども、この世界というのは勝ち負けじゃないんですね。負けたからといって退場しなきゃいけない理由は全くなくて、負けてもリングに残っていられると。それをどうする、それをどういうふうにしてリングに残れるかと、そこが危機における一つのチャレンジになっているんじゃないのかなと。僕はこの Kindle の本の中で書いたんですけども、音楽界がそうですね、CD、アルバムから始まって、 LP から始まってって、CD、それから、デジタル化と iTunes ですね。その中で音楽のコンテンツを作っている人たちは死んでないわけですね。常に残っていくと、残っていくのみならず、パフォーマンス、あるいはそのミュージシャンとはどうあるべきかということがむしろ問われていると。でそうすると、今欧米のアーティストを見るとですね、今までのそのレコード会社との契約をやめて、むしろあれですね、ツアー、要するにその自分 の、 そのリサイタルというか、パフォーマンスをやる会社と契約をして、常に現場に出てってる、要するに生のミュージックを演奏することで自分たちの存在感を訴えていると。でそれで以外にはデジタルでその iTunes 等で売っていくと。ですからそのミュージックインダストリーのその商売のモデルが大きく変わってきていると。多分日本でもどっかの段階で起こっていくと思いますけども、そうすると実際に、コンサートで歌える歌手しか残っていけないんじゃないかと。
要するにミュージックそのミックスングをして録音でいろいろやって、ない声を作っていくと、まあ、あの CD の世界では可能であってみても実況そのコンサートの場においてはできないということになると、これはミュージシャンとしてはやはり価値があまりないねという結論になっていくと思います。同じように新聞も、まあ、紙として残るならば何でそのお金を払って新聞を読むのかということへの回答が出てこない限り、なかなか厳しいなと。ただ回答はそのリングには残れるんだというところが大事な点だと思います。これで少し元気になれますか？どうもありがとうございました。予定時間を少しオーバーしておりますが、少しKindle の実物をご覧になったことがないとおっしゃる方がいらっしゃいましたら、少しは石川さんがね、ここで見せていただけるそうです。よろしくお願いします。改めて拍手をお願いいたします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。